はいどうも、名古屋の塾講チャンネルをご覧の皆さん、どうも塾長の井上です。こんにちは。今日はですね、問題集参考書紹介シリーズになります。今日はこちら、中学入試の力づく文章題プリント、和とさ人割合、鍵山秀夫の完全習熟シリーズの学研の教材になります。めちゃくちゃ長いですね、名前。この教材はね、僕はね、正直言うとめちゃくちゃいい教材、中学受験の始まる前にする教材かなって思ってます。まあちょっとね、こちら暗証教材紹介していきたいと思います。はい、じゃ説明をしていきたいと思います。この教材、受験用、定期テスト用、予習復習用、受験用教材になります。しかもこれは基礎標準、まあ学研さんっていうこともあって、基礎標準をしっかり固めてくれています。もうめちゃくちゃいい教材ですね。ただね、注意点があって、1点目はちょっと古いんですよ。古い解き方っていうのは、実は中学受験の解き方っていうのはね、日々こう変わっていったりとかしてるんですよ。特に塾で教えてもらうあの解き方っていうのも、いつもずっとこの形っていうわけでもなかったりとかします。なのでちょっと古いっていうのが、まあ原点というかね、まあ別にその古い解き方でもいいんですよ。ただちょっとなーって思う部分っていうのがあります。そしてそれに絡めて言うと、塾に言ってる子がね、この教材をやってしまうと、解き方がね、かなり特殊ではないんですよ。ただこっちも教わって、こっちも教わってっていう形で、その解き方をバラバラに覚えてしまったりとかして、結局ね、本末転倒みたいな形になっちゃうので、なので塾通ってる子がね、わかんないそういった分野に対してやる教材だったりとか、もしくはそういった子はね、この教材やらない方がいいかもしれない。あのね、塾教材とかをしっかりやる方がいいかもしれない。あの解き方が本当に特殊だったりとかするっていうのをね、塾で教わってたりとかすると、これが、まあ、王道だったりとかする解き方であっても、本人には理解がやっぱできないので、なんでね、いい教材ではあるんですけども、こっちにも行って、あっちにも行ってっていう形は、まあ良くないかなと思います。そして答えとか問題のね、まあ、なんていうんですかね、あの説明とかがちょっとね、なんていうんですかね、優しくないっていうとあれなんかもしれないですけど、分かりにくいし、ちょっと間違ってたりとかする時もあるし、なんだろう、分かりやすい教材なんですよ。もう 90% ぐらい分かりやすい教材なんですけども、その残りの 10% が、なんでって、なんでこの教材、この問題選んだのとか、なんでこの解き方すんのだろうっていうのがやっぱ出たりとかします。なのでそういった点をね、しっかりこう判断できるような講師がいれば、この教材っていうのはものすごいいい教材なのかなと思うんですけど、家でこの教材をやってもいいかって言われると、やってもいいと思うんですけど、ただ特殊な解き方というかね、あんまりいい解き方じゃないだろうなと思うところがあるんですよ。例えば濃度算っていう食塩水の問題なんですけども、通常ね、濃度算っていうのは、まあ、概要算っていう、なんかあの概要っていうんですかね、図を書いて解くっていうものだったりとか、まあ、天秤算っていうものを使って解いたりするんですけども、この教材はね、絵を描いてそれで解いていくっていう形だったりとかするので、まあ、概要算っていうんですかね、に近いかなと思います。ただ僕はね、天秤算で解いた方がいい問題もあったりとか、逆に天秤算でしか解けない、天秤算でしかっていうとまだちょっと違うんですけど、天秤算で解いてった方がいいだろうなっていう問題とかも結構あったりとかするわけですよ。なのでちょっとそういったものをね、判断してくれる先生がいないと厳しいのかなと思うんですよね。しかも塾に行ってる子と同じような教え方っていうわけでもないので、なので塾に行ってないけど中学受験したいなっていう子に関しては向いてるかもしれないけども、ただこの教材っていうのを、まあちょっとだけ難しいかなと思いますね。なんだろう、使い方が難しいっていう意味ですね。問題自体が難しいわけじゃないです。そして、まあ、基礎標準応用っていう応用問題もこれは入れてるんですけども、応用問題が果てしなくレベルが高すぎて、普通の標準をやってじゃあ応用問題解こうって言っても、ちょっと応用問題解けないみたいな、そういった感じもあったりとかします。いい教材ではあるんですけども、ただ使い方に関してはちょっと注意が必要かなと思いますので、ぜひ参考にしてください。参考になったって方はね、ぜひチャンネル登録、高評価、コメントもよろしくお願いします。じゃあまたね。